こんにちは、ボブです。今回はトップスライスサーブについてやっていこうと思います。まあ、そのトップスライスっていうとあんま聞き馴染みないかもしれないですけど、トップスライスサーブっていうのはあのスピンサーブとスライスサーブを混ぜたような感じのサーブです。だからそのまずその打点で言うと、打点じゃないや、ボールを打つところで言うとスライスが横じゃないですか。でスピンが斜めに入って、まあ、この辺じゃないですか。この7時から1時の方向に抜けていく。トップスライスっていうのは8時から2時ぐらいの方向に抜けていくサーブです。その打つボールの当たりとしてはね、に抜けていくサーブです。で、あと打点に関しては、打点はその、まあ、スライスってちょっと見えるか、スライスってまあ、この辺ですよね。でスピンってこの辺ですよね。まあ、スピンこの辺でスライスがこの辺で、この間ぐらい、だからスライスとスピンの間なんですよね。これ打点もそのボールの当て方も間だし、その打点もっていうかトスもスライスとスピンの間ぐらいで覚えておいてもらえればいいと思います。で振りなんですけど、振りもそのプロネーション使えれば一番いいんですけど、スピンを強くしたいときは、まあ、スピン系の振り、ボールを下から打つような、ボールを下から打って8時から2時に抜けていくような振りで、スライスみたいにしたい人はそのスライスのようなちょっとなんだろう、真横を打つような感じで振り抜いていけばいいと思います。でそんなに変わんないんですよね。そのどっちを取るか、その間なんで、その例えば8時から2時の方に抜けていくようなスイングをすれば、スピンに近いスライス、スピンに近いトップスライスで、そのボールのちょっと斜めよりはちょっと横向きで回転をかけていくんだと、そのスライスに近いトップスライスができます。じゃあまずそのスピンに近いトップスライスからやっていきます。今のがスピン寄りのトップスライスです。で次はスライスに近いトップスライスをやっていきます。はい、今のがスライス寄りのトップスライスです。でこれ何が違うかというと、まあ、特徴はそのスピン寄りのトップスライスだと、その縦回転がかかってるんで浅いところにも入るっていうのが特徴になります。あの跳ね方はスライス系、スライス、スピンとスライスの間ぐらいなるんですけど、そのスピン寄りなんで縦回転なんで浅いところにも入ります。だからそのアドサイドじゃない、デュースサイドから打つと、よりその クロスサイドワイドに打つときに浅いところ狙えるんで、より相手をコートから追い出すことができます。でそのスライス寄りのトップスライスなんですけど、それはちょっと、まあ、スライスに近い横回転で打てるんで速い、ちょっと速いんですよね。スピードが速く打てるんで、アドサイドからセンターを狙うときにはすごいいいと思います。速いスライスなんで、そのこれもネットが低いじゃないですか、アドサイドからセンターに打てば。なんでアドサイドのときはそのスライス気味のトップスライスがいいと思います。まあ、これは全て内訳なんですけどね、アドサイドでも浅いところにスピン打てば、なんだろう、コートから追い出せるし、デュースサイドから相手のボディ狙ってスライス寄りのトップスライス打てば
その曲がって食い込んでいくしっていう、でリターンしづらいじゃないですか。なんでその全ては使い方なんですけど、じゃあもう一回その今度はリュースサイドからまずはスピン系、スピン気味のスピン寄りのトップスライスやっていきます。はい、こんな感じでデュースサイドからワイドを狙おうとするとスピン系に近いトップスライスなんで、浅いところに入ってより相手をコートの外に追い出すことができます。じゃあ今度はスライス寄りのトップスライスを打ってセンター気味に打っていきたいと思います。まあ、相手のボディに食い込んでいくようなスライスをやっていきたいと思います。今のがあのスライス寄りのトップスライスで、センターに打ってボディで食い込ませるようなスライス、まあ、ちょっと早いんで回り込む時間もないようなそんなサーブだったと思います。まあ、これは、まあ、トスは同じでいいんですよね。その振りがなんだろう、ちょっとスピン寄りだかスライス寄りだかで球種の変化ができるんで、スピードは変わるけど、そのなんだろう、スライス目で飛んでいくのかスピン目で飛んでいくのかでちょっと飛びは変わるけど、そのスイングからだと判断がしづらい、それがトップスライスになります。なんでそのぜひね、その両サイドからそのスピン寄りのトップスライスとスライス寄りのトップスライスを打ち分けられるといいと思います。でこのサーブはそのファーストとしてもセカンドとしても使えます。セカンドで攻めたいときはなんだろう、スライス寄りのトップスライスで、普段はスピン寄りのトップスライスだから、スピンがもしなその打点が後ろになっちゃってその打つのが苦手だよって人にはこのスピンよりは打点が前に来るんで、トップスライスの方が打ちやすくて、まあ、セカンドにいいんじゃないかなって思います。まあ、セカンドとしては もちろんトップスライス打ってる人多いんですよ。その見てても結構7、8割がトップスライスを使ってるんじゃないかなって思います。なんでそのトップスライスはそのセカンドにはもちろん、そのファーストにもそのスピードを出していくスライスとしても使えるんで、まあ、ぜひそのトップスライスはセカンドとして最初に覚えてほしいかなって思います。まあ、今いろんな両サイドからいろんな、なんだよ、コースに打ったんで、よりその なんだろうこういうサーブが打てるんだよっていうのがより分かったんじゃないかなと思います。こんな感じで終わりたいと思いますが、まあ、ぜひそのトップスライスは回転系のサーブを覚えるその一番最初のサーブとしてぜひその覚えてほしいので、まあそうですね、そのスピンとスライスのそのスイングの入りっていうか違い、まあ、ちょっとスピン打てない人にとってはその難しいかもしれないですけど、ぜひそのなんだろう、スピンとスライスのスイングを分けて、その感覚の中で打ち分けて両方のトップスライスを使ってほしいと思います。こんな感じで終わります。ご視聴ありがとうございました。